が私のアナザースカイ。はい、こちらは沖縄県宮古島市にあるアラグスク海岸へやってまいりました。日本のベストビーチランキング第4位のビーチでございます。ウミガメが見れるビーチということで、翌日のボートシュノーケルの予約に訪れました。今回お世話になるのが海の家ワーラさんです。グルデカチャンネル専属男優の DJ さんのお友達のお友達が営む海の家です。ライジャケやフィン、マスクなど海の家でレンタルできるので、海パン一丁、身一つでシュノーケリングが楽しめます。どうですか、この綺麗な砂浜、そして海が一面に広がります。はい、こちらが海の家ワーラさんです。翌日のボートシュノーケリングの予約を行っています。価格はシーカヤックとシュノーケリングで1人6800円、時間的には2時間から3時間のツアーとなります。10月初旬でしたが、宮古島ではまだまだ泳ぐことができるんですよ。ご覧ください、これが日本のベストビーチランキング第4位のビーチです。当日は朝も早かったことから、ビーチパラソルをお借りして少し休憩をすることにしました。有料ですが、ビーチパラソルがあるっていうのは嬉しいですよね。ここからはボートシュノーケルの画像をお届けいたします。ウミガメがたくさん登場しますのでご覧ください。どうぞ。デブには罰ゲームのようなシーカヤックですが、座るとライジャケのチャックが閉まらないというハプニングが発生したんですよ。水中の画像は海の家ワーラさんのスタッフさんが撮影いただいたものを使わせていただいております。とても親切なスタッフさんがウミガメの見れるスポットまで案内してくれます。こんなに近くでウミガメが見れるんですよ。ウミガメは人慣れをしているのか、近づいてもマイペースで優雅に泳いでいます。結構長い時間ウミガメと一緒にシュノーケリングを楽しむことができましたよ。
こちらは親子のウミガメでしょうか。2匹のウミガメが水中散歩をしています。ウミガメに会えるアラグスク海岸のご紹介でした。最後までご視聴ありがとうございます。高評価ボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。グルメ旅行系ブログも書いておりますので、ぜひご覧ください。 URL は動画説明欄に貼っておきます。また次回の動画でお会いいたしましょう。